どうも、浪人ハンターです。今は朝の6時半です。おはようございます。私が今映しているのは、これですね。ちりめんじゃこ、半額。賞味期限、昨日まででした。はい、これ、普段はこういうの買わないんですけど、今日はちょっと和気あって買いました。まあ半額っていうのも大きいんですけど、半額だから買ったっていうのが一番大きくなっちゃいますけど、これですね、この今見えてる小魚って、まあちりめんですけど、シラスって言ったりもしますけど、カタクチイワシの稚魚なんですよね。で、これ以外の他のカニとかエビとか、まあ似たようなもんだな。カニ以外にもイカとか、他の種類の魚とか、いろんなものが混ざってるんですよね、ちりめんって。ですから、そういう別の生き物を探そうと思って買ってきました。はい。今回あんまり外から見た感じ、大物はなさそうですね。イカとか入ってるともう外からわかりますからね。じゃあ、早速やっていきましょうか。で、ちなみに、私はこういうのに入ってる生き物とか全然わかんないので、これを使っていきます。この、チリモン、チリモン、ん?チリモン図鑑ですね。チリモンってのはチリメンモンスターの略称でして、はい、チリメンに入ってるチリメン以外の生き物のことを指します。これですね、このサイト映していいものかわからないので、これ以上は映しません。ここで名前を調べていこうと思ってます。はい。ちなみにこれ後で私がちゃんと食べますので、はい。賞味期限ですからね。消費期限ではないので、まだいけるでしょう。はい。で、一応ちゃんとここに、イワシ稚魚って書いてますね。カタクチイワシの稚魚ですから。じゃあ、選別します。開けました。これから選別作業をしますが、この極細のめちゃめちゃ鋭いピンセットを使おうと思います。これですね。ちょっとピントが合わないけど、すごいピンセットですよ、これ。これですね、スイス製の、デュモン社。私最初、デュモントって読むと思ってたんですけど、デュモンって読むらしいですね。このデュモン社のピンセットです。普段標本作りに使ってるやつですね。めちゃめちゃいいですよ、これ。本当にすごい。まあ、手に当たると痛いですけど。じゃあ、早速開けていきますね。結構頑張って探しては見たんですけど、ほとんど入ってませんね。本当にびっくり。いやー、普段ならもっといるんですけどね。はい。普段っていうか、まあ、こちらに来てから買ったのは初めてですけど、地元にいた頃はたくさん見ましたね。カニの妖精とかも必ずと言っていいほど入ってたんですけど、今ネットで調べたら、大体のカニの産卵時期が夏らしくて、これからなんですかね。ですから、今ちょうどこの時期ではいないのかもしれませんけど、その辺もわかんないですね。こういうの毎月やってったら変化が見られて面白そうですね。ちょっとやってみようかなと思ってます。まあもちろん買うときは半額で。で、見つかったのはこれだけですね。はい、小さくてちょっと見にくいと思いますけど、指と比べるとこんぐらいですね。これです。わかりますか?なんとなく、ヒイラギっていう魚に似てるなって感じでした。ネット図鑑で見た感じで。はい。全然わかりませんけど、まあ、このカタクチイワシとは姿が違うなと。そんな感じです。ほんと、これ、動画としてどうなのってぐらい、成果がなくて、いや、どうしましょうね。まあ、ちょっと、こんな時のために、助っ人がおりますので、そちらを映します。はい、助っ人さんを呼んできました。ちょっと、エアコンで喉やられてますね。
この子は結構赤みの強いタイプのカブトムシですね。前回じゃない。この間動画で紹介したカブトムシは結構って口癖かな。黒っぽい子だったと思うんですけど、この子赤いですね。どっちも好きですけど、可愛いなぁ。可愛いですけど、さっき噛まれましたからね。こっちの、この本当の口の方で。角じゃなくて。さあ、君はちりめんは食べないよね。はい、この子に動画を延長させていただいております。じゃあ、ちりめんは醤油で食べます。それではご視聴ありがとうございました。